やべ、俺全裸だわ。はーい、ってことでやっていきましょう。どうも、ラでございます。ということで、絶賛全裸中ですけども、ちょっと動画の方を撮っていこうかなと思います。ということで、今回はですね、スマホ版ニャンコラ戦争、サブラカんでやっていこうかなと思います。で、なんでね、ちょっと全裸なのかっていうのをちょっと今から説明しようかなと思うんですけど、ちょうど今からね、さあお風呂入るかっていう時に、そういえばあのステージまだやってないなと思って、で、時間見たらもう超ギリギリだったんで、ちょっとお風呂の最中抜け出して今撮影っていう状態なんですけれども、なので絶賛全裸中でございます。まあその姿はちょっとね映せませんけれども、まあそんな感じでちょっと全裸でやってるんだなっていうところをちょっとね、まあ想像しつつですね、まあ見ていただければなと思います。さあということで本題いきますよ。ということで今回ですね、やっていく内容に関してはこちら。あ、待って、これどれだ、なんだ、あれ、ちょっと待って、あーこれだ、こちらでございます。ということで今回は大乱闘狂乱ファミリーズに挑戦していこうかなと思います。寒いんだけど。さあということで凍えながらもやっていこうかなと思います。まだこの時期でも寒いんだね。なんかあったかいと思ったんですけどもね、さすがにちょっと寒いでございますけどもね、では早速やっていこうかなと思います。残り11分なんでね、ちょっとどうだか分かりませんけれども、でこちらのステージに関しては以前ね挑戦したわけなんですけれども、何回だっけな、多分3回くらい挑戦してようやくクリアできたっていう感じでね、まあ結構ギリギリな戦いだったんですけども、ちょっと今回はね超極むずっていうことで、もう確実に多分勝てる気しないんですけれども、まあちょっと頑張っていければなと思います。はい、で編成の方がまだそういえば組めてないんで、ちょっと今から急ぎながらもちょっと編成組んでいこうかなと思います。出てくる敵に関してはさ変わらないよね。多分さ、キャラ数がちょっと増えてるぐらいで、さほど変わってないんじゃないのかなと思うんで、どうしようかな。めちゃくちゃ悩むんだけど、ここはちょっとトゲにして、で、あとはそうだね。まあ、猫タクはこのままで大丈夫でしょ。あとなんだろうな。何がいいんだろうな。ちょっと待って。ちょっとめちゃくちゃ焦ってるんだけど、ちょっと全裸で焦るのもちょっと嫌なんですけどね。どうしよう。何入れようかな。すごい悩むな。こういう時ね、そう、黒が王がいるとすごい心強いんだけどね。このアカウントに関してはいないんですよね。どうしよう、ちょっと待って、めちゃくちゃ悩むんだけど、でもちょっと壁これだとちょっと心弱いっていうか、ちょっと心もとないんで、ここからここをこんな感じにして、どうだろう、もうこれぐらいしか思いつかないんだけど、まあいいか、ものは試しでこんな感じでやってみましょうかね。はい、さあ、ということで、もう時間もないんで、もう早速やっていきましょう。統率力222でございますね。にゃーでございますけれども。まあ、そんなことはもうどうでもいいよ。よし、じゃあもうアイテムもガンガン使っていくよ。はい。じゃあ、ちょっとこんな感じで、やっていこうかなと思いますんで、よろしくお願いします。本当にグタグタしてんな。よし、じゃあ早速いきますよ。超極むずでございます。じゃあ行きましょう。羊サミ。さあ、ということで、早速やっていきますよ。いや、寒いな。めちゃくちゃ寒いんだけど。これ、絶対さ、動画撮り終わった時、絶対俺風邪ひくんだけど、これ、普通に。まあ、いいや。もう、そんなことはもう気にせずやっていこうかなと思います。あれ、ちょっと、あー、なるほど。一気に来るの、これ。もう、忘れたんだけど。なるほどね。マジか。そういう感じで来るんだね。ちょっと待って。この荒ぶる牛をね、何かで止めたいんだけど、黒ダルだとちょっと微妙だよね。なので、まあ、やっぱ、キャスだな。うん、キャスで。で、あとどうしようかな。とりあえず、牛とかキモネコさえ倒れてくれれば、ちょっとお財布はマシになるかなとは思うんだけど。よし、一旦ちょっとこれで様子見ていくよ。まずお財布がね、ちょっとね、潤わなくちゃね、なんともならんのよ。あ、オッケー。よし。さあ、ガンガン参りますよ。あ、でもこれさ、もう、ニャンル使った方が楽じゃないのかな。そんな気もするけど、気のせいかな。よし、ということでやっていくよ。どうだったっけ、普通のさ、極むずの場合は、なんかあれだったよね。少しずつ出てきた気がするんで、まあ、それでも結構きつかったんだけどね。一番厄介なのは、この後ろにいる重なってるこのタンクと鳥なのよ。これが一番厄介なんだよね。ほんとね、これにめちゃくちゃ苦戦するんで、もう編成次第ではほんとにね、まあ、クリアできるかできないか、それとも長丁場になるかならないかっていう感じなんで、そこがどうだかわからないけど、でもいいよ、いい感じ。今のところはまだ大丈夫そう。ちょっとお財布の方が微妙でございますけども、とりあえずなんか倒れようぜ。ちょっととりあえず、なんか倒れよう。ちょっと待って、お腹痛くなってきたんだけど、もう来たよ。もうちょっと待って、もう体が冷えてきたんだけど、これはまずいな。もう
全裸で実況で人生初だからね、これなかなかないからね、本当にもうちょっとレアケースなんで、ちょっとね、まあ、あんまりやりたくないけどね、なんかせっかくだから勝ちに行くからね、マジで。あー、どうなる、ちょっと待って、あ、黒だるもいないか、でもいつ消えた、ちょっと待って、知らない間に消えてるんだけど、ちょっと大丈夫かな、怪しさはあるものとか全然倒れないんだけど、何かしら倒れようよ、なんでだよ、ちょっと、トゲの方はまだ攻撃力アップなってるのかな、ちょその辺分かりませんけども、できればあれだよね、攻撃力アップした方が、全然いいような気がしますけども、いやーまずいかも、だって黒キャスがそろそろちょっと退場しそうな予感が、オッケー、トゲはまだまだ大丈夫、まだまだ元気だと思いたいところでございますけどもね、まあ、そろそろ倒れようよ、あー来た、よーし、オッケー、とりあえず猫は倒れて、まあ黒だるも投下しておきましょうか、よし、あー、よし、オッケー、バトルもいけたから、あとはそうだね、いやーこの辺だよね、まあ巨神は多分いけるんだけど、ああ、クロキャス1体倒れましたけど、巨神はいけるんだけど、この3体が怪しいよね。ああ、これだよ、これ。これよ、これ。こうなるんだよ。これだとね、よろしくないんだよ。ああ、よし。そろそろ巨神も多分倒れてくれるんじゃないかなと思うんだけど、この3体だよな、レッパでうまく、まあこんな感じでね、やりつつ、でもこれ勝てそうじゃないこれ。どうだろう、なんかいけそうな気がしますけれどもね。どうだろう、せっかくだったら勝ちたいよね、できれば。いやー、ちょっと詰められてはいますけれども。まあ、まだちょっと時間にはね、少し余裕ありそうなんで。あー、キャス消えましたか。さあ、いけ、溶けて、いやー、びっくりともしないなー。ちょっと待てよ。まあ、こんな感じでちょっとやばい。お財布ちょっとやばいかもしんないな。これどうしよう。もうひたすら壁しか出せんぞ、これは。まあどうしようか、もうちょっと待ってよ、猫タコに関してはもう出さなくていいよね、出さなくていいんだけど、あー待ってよ、どうしよう、待ってよ、次の生産でのトゲ出したところで大丈夫かな、ほらこれなんだよ、これだからちょっとできることがないんだよねできることないんだよな、ほら、これも何もできないんだよ、とりあえず黒キャスを出すまではこの状態じゃないですか、もうトゲもダメだもんね、いやーどうしようか、まあ、ちょっと様子見てみましょうか、とりあえず、あー消えた、どうしよう、一旦ちょっとさ黒ダル出してみるか、どうだろう、でも絶対これさ食らっちゃいそうな気がするね、あーほらね、やっぱダメか、やっぱダメ、一発ぐらい、よし、一発はぶち込めた、これはいい、一発ぐらいぶち込められれば上出来ではないか、いやーどうだろう、もう一発は無理か、いやーまあよく頑張りましたよ、よし、オッケー、とりあえずキャスの方が生産できるんで、ちょっと出てまいりましょうか。さあ、ということで、どうだろう、でもちょっとね、ちょっと裸も慣れてきたんだけど、割とね、なんかね、温度が慣れてきたよ。おーしょ、なんで倒れないの、トカゲ、早く倒れてくれよ。倒れたら結構でかいんだけどな、もうこのラッシュよ、ラッシュ。巨神とトカゲが倒れれば、あとは楽じゃないのかなとか思うんだけどね。その辺がどうだか、でもやばい、徐々に詰められてきてるんだけど、なんか動きないか、ちょっと動きがないと、これはやばいな、こういう時さ、あ、オッケー、いった、これハッカー欲しい、ちょっと待って、ハッカーやるとだいぶでかいよね、あ、でもトゲは多分次でいける、あ、トゲじゃねえ、トゲなんだ、トカゲでございます、トカゲに関しては多分次で、次のノックバックで多分いけるはずなんで、あとはもうめちゃくちゃ時間かかるかなと思うんですけどもね、まあとりあえずちょっと頑張ってまいりましょうか、絶対これお風呂冷めてると思うんで、またちょっと入るときに追い泣きしなくちゃなって感じがしますけどもね、どうしようかな、でもさこれさダルももうダメよね、これ出してもさ攻撃物に食らうだけだから、まあ、あわよくばで行くか。はい。もうしょうがない。お財布ちょっと余裕あるんでね。まあ、あわよくば攻撃が当たればな。いや、もう、これに、ダメだ。なんで、待って、もう一発。ああ、オッケー。当たったから、あれ。ちょっと、なんとも言えない感じだったけれどもね。まあでもなんかこのポジションを保ちつつ、とりあえずですね、まあ次のですね、まあキャスのセンサーを待とうかなと思います。はい。さあ、ということで、もう何周目の黒キャスか分かりませんけれどもね。さあ、どんどんレッパぶち込みなさい。よし。待って。倒れないんだけど。ちょうど待って。なんでトカゲそろそろもう、ああ、いった、鳥いったぞ。あとタンクだ。あとタンクとトカゲだ。でも、タンクだけだったらいけそうな気がするような気がするんだけど、気がするしかないけど。でもお前いけそうじゃないこれ。おい、いけそうな気がするよね、これね。
さあトカゲが多分本当にもう次行けよ、次絶対行けよ、絶対行けよ、絶対行けよ。あーもうタンクの攻撃がこれなんだよな。いやーきついな、これはこれはきついけど、でもこれはもうここまで来たら勝てるよね。え、なんか極むずステージより楽な気がするんだけど、多分編成はそんな変わってないよね、以前やった時と。なんかこっちの方がなんか楽なイメージでしかないんですけども。あとはとりあえずそうだね、まあもう倒すまで頑張ろう。とりあえずよし、さあ早速出していくぞ。でもなんかだいぶ押し出してない？これもうスナイパーのおかげだよね、これ絶対そうだよね。あーどうだろう、とりあえず熱波ぶち込もう。あーこの攻撃が結構やばいんだけど、どうそろそろ倒れてくんないかなトカゲ。あーびっくりともしないな。ちょっと待って、このコンビーし、きたー。あとはタンクだ、あとはお前だけだぞ、あとはお前だけだ、残されてるのはお前だけなんだよ。あとはもうとりあえずもおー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 、お、意外といったぞ。なんだよ、やったいけたいけたいけた、よーし来た来た来た。これでとりあえずですね、まあ安心してお風呂に入りますよ。やったー、よかった、勝てたー、挑戦できてよかったね、本当に。あ、よかった、しかも一発だもんね。ちょっと時間は長くなりましたけども、まあとりあえず無事クリアできたので、よかったなと思います。まあこの動画に関しては多分ね、まあ、別日に多分上がってるのかなと思いますけれどもね。はい、ということで来たメダルの方もゲットでございます。はい、ということで、あ、2枚か、これでかいね、ドロップ報酬リアスケット2枚ゲットでございます。やったやった、嬉しいよこれ。あー疲れた。はい、ということで今回はですね、こちら大乱闘狂乱ファミリーズに挑戦いたしました。残り1分なんだね、ギリギリだね。まあちょっと急遽の収録ということでね、もう全裸状態で挑戦いたしましたけども、なんとか無事クリアすることができたんで、まあとりあえず今回はこれで終わりにしようかなと思います。また引き続きですね、まあ降臨ステージの方もですねやっていきますので、また見ていただければなと思います。ということで今回動画は以上になります。ここまでご視聴いただきありがとうございました。また次回の動画でお会いしましょう。またね。よし、お風呂行こう。